かな、違う。どっかまでは頑張って運ばなきゃ。飛んでた。これは飛んでた。なんだろう。さっきね、あそこのジャンプ台に横にこけて、横に落っこちちゃって、下にこう
なと思った。で今になってやばいとか言ってどうすれば大将が言うには入ったらでもあそこだねかったって言った。それ一番最初の話だよ。その後まだ入ったからね。いや入ってね入らんねかったよ。ダメだよ。ダメだ。これ来週来週日曜日じゃあ、ここからダメだよ。